今年1月の27日に主人が召されました。その召される前に主人が書いておきました証、出会いによって信仰に導かれる有沢光康、これを代わりに読ませていただきます。私がキリスト教と初めて出会ったのはブラジルに青年移民で来て1年半ぐらい経った時でした。その頃私はカンピーナスの隣町のスマレーの養鶏場で働いていました。他に青年が一人いて、ある休日に暇つぶしに教会に行ってみようというので好奇心で一緒について行きました。行ったところ教会らしきものは何もなく、普通の家を借りていた場所であった。アメリカから来たという日系二世の国広宣教師のもとであった。椅子など何もなく、床に座って話を聞くことになりました。とても上手な日本語で話され、他に7、8人の青年たちがいました。その時の話はどんな話であったかは全然覚えていません。もう二度と行くつもりはさらさらありませんでした。ところが次の日曜日の午後、国広宣教師がこの養鶏場までジープで迎えに来られたので仕方なく行くことになりました。そのうち何回か日曜ごとに行くことになりました。その頃には教会らしきものを形作り、そこで礼拝が行われるようになっていました。その頃は養鶏場の仕事を辞めてカンピーナスに移転し、信者の一人高橋さんの家のガレージで二人の青年と共にお世話になることになりました。そのうちに町のメルカードの広場でロボ伝道をやることになり、太鼓やトランペットを吹き賛美歌を大声で歌いながら伝道していました。その頃に覚えた賛美歌は今でも忘れることはありませんでした。それから2ヶ月ぐらい過ぎた頃、私の友人からの誘いがあり、パラゴスパオリスタの牧場で働くことになりました。ところが行った先の牧場主がクリスチャンだったので、またまたカンピーナスで買い求めていた聖書を学ぶことになりました。しかしこの牧場も2年ぐらい働いて出ていくことになりました。その後マリリアで働き、2年後にサンパウロの日系組合に働くようになり、やっとキリスト教から解放されたような気持ちであった。それから数年経った1980年、思いがけなくカンピーナスでお世話になった高橋さんという方に出会いました。なんと私が住んでいた家のすぐ近くに住んでいました。そこで私は胃潰瘍を患い、治療のため休んでいました。その早速自宅まで来てくださり、祈っていただいた後、ぜひ教会に戻るように強く諭されました。次の土曜日、日曜日に行った教会は、ピニエロス十分メトディスト教会で、ここで出会ったのは林博之牧師であった。先生は私に悔い改めをせよと強く言われ、強く引きつけられるものがあり、心を動かされました。ようやく悔い改めの意味がわかるようになり、魂を揺すぶられる思いがしました。そして毎週礼拝に行くようになり、数週間後に礼拝を受けることになりました。洗礼を受けることになりました。私が最初にキリストとの出会いがあってから実に18年目でした。もし私が自分の罪を告白するならば、神は真実な方であるからこその罪を許して、すべての不義から清めてくださる。ヨハネ第1章第19章。それからというものは真剣に聖書を読むようになり、また強く引きつけられたのは、神はその一人子を賜ったほどに世を愛してくださった。それは御子を信じる者が一人も滅びないで
永遠の命を得るためである。ヨハネ3章の16から18節。この世という言葉をこの私をと入れ替えてみると、これは私のために与えてくださった御言葉であると思っています。そして毎土曜日の朝祷会にも参加し、林先生のいろいろな聖書の話を聞くことが できました。人間の側から見るキリストイエスは全能の神である。無条件の愛をくださる神である。しかし神の側から人間を見た場合、一つの条件がつけておられる。神を信じ愛するならば、そして罪を悔い改めるならば、ローマ8章の28節という条件がついていることに気がつきます。それから9年経った1989年、世界日系人キリスト教大会が日本で開催されました。ブラジルから牧師、信徒、総勢40名の参加がありました。私もその中の一人でした。3日間の大会の中で多くの牧師先生に出会い、メッセージを聞くことができました。特に感銘を受けたのは、大伝道者と言われる本田浩二牧師と、アメリカのロスアンゼルス自由メトジスト教会の保持と正竹牧師でした。その時ブラジルから一緒に参加した森口イナシオ牧師との出会いによって、ホーリネス・リベルダデ教会に展開することになりました。それから20数年後、ピエダーデに移転することになりました。その地でも家庭集会を毎月1回持つことができ、リベルダデ教会より湯浅牧師、その他数人の信徒が集まり、多くの証を聞くことができました。ピエダーデに移ってからはサンパウロの集会に行けなくなり、近くの自由メトジストソロカバ教会に展開しました。現在はコロナパンデミックのため教会にも行けなくなって、オンラインでの集会を毎日曜日、今から60年前に出会った国広宣教師の長女ルツ先生牧師のメッセージ日本語訳を毎週聞いております。そして60年前に教えられた賛美歌の一節、広い深い泉が流れるを思い起こし、広い広い心を持ったお方を、深い愛を持ったイエス・キリストと出会ったことが私の人生の最大の恵みであったと感謝しているのです。終わりです。